まるちゃんのこのソース、あればね、入れてください。なければ、ウスターソースでもいいです。で、次に、はい、オイスターソースが小さじ1入ります。そしたら、これね、茹でた麺をかき混ぜて味付けしておきます。はい、次にですね、卵、用意します。これだけでもね、美味しそうです。香りがとてもいいです。そして、次にお皿にラップ敷いて、卵、ここに割ってください。はい、卵2つとも入れます。そして、ユアセレクトマヨネーズ。だいたい大さじ1ぐらい入れて、これかき混ぜます。はい、では、よーく、このお皿の上でかき混ぜて、